衝撃。森林環境税。環境を破壊している原因を作ったのは誰だ。最近、政府が発表した森林環境税。何を考えているのか、あまりにも意味不明だ。これまで散々、環境保護を口にしながら、ソーラーパネルの導入で森林を切り開き、自然を破壊しておいて、今更、環境を守るために税金を取ります。一体どれだけ私たちをバカにすれば気が済むのか、こんなことをエコだと言い張るつもりなのか、本当に理解できない。ソーラーパネルは確かに再生可能エネルギーを推進しているが、その代償として、自然環境に与えた損害は無視できない。森林を切り開いてまで作られたソーラーパネルが、果たして、エコの名にふさわしいのか、それとも、環境保護と言いながら、本当は自然破壊を進めるための口実なのか、しかも、その破壊を進めた人たちが、環境を守るため、と言って税金を徴収する。あまりにも理不尽だ。今こそ、政府に言いたい。環境を壊してすいません税を払うべきなのは、あなたたちじゃないのか。こんな矛盾だらけの政策がまかり通る社会、もうおかしすぎる。